の名前はサイキクスオ、超能力者だ。実写映画の方も一段落し、普通の生活を謳歌できると思っていたら、テレビアニメ第2期だと。いつものメンバーだけでも騒がしいのに、新キャラクターも加わり、パワーアップして再始動って。この作品、そんなに大ヒットしていたのか。爆笑超能力コメディ、サイキクスオの災難は、ご覧の時間で放送スタート。やれやれ、どんなことになっても僕は知らないからな。